ご覧の皆様こんにちは、ホーステルと申します。ハートネスマンションの続きをプレイしていきましょう。楽譜結構残りの部分を見つけるのに手間取ったんだけど、まず一つここにあった。それはそうだけどさ、さてどういう曲を作ろうか。一体何なんだこの感じは。すごい何かが思い出されそうで思い出せないこの感じ、楽譜さん。そして最後の楽譜が、最後っていうよりも最後に残ったのが楽譜1なんだけどね。ああここだね、梅田さんを倒したところ。作曲ってマジかよ、やらないと先生に怒られるぞ。さっきから来るこの変な感じ、これは俺の記憶、楽譜1を手に入れた。うえ、あ、他の楽譜と組み合わせるには楽譜1を使用するって書いてあるから、楽譜1を使って足りなかった楽譜が揃った。集まった楽譜、よし、 E の2の4にあるものと合わせ演奏してみよう。というわけで E の2の4出てきたし、一回巻くわ。一回巻いてから、あ、危ねえ、炎に触れるところだった。一回巻いてから悠々とピアノを操作しよう。え、どこだっけ、 E の2の、あ、ここだ。で、これだね、全部の楽譜が揃った。ピアノへゴー。小さい頃俺はピアノ教室に通っていた。母親がピアノ好きということもあって、そこそこ名前の知れてる先生のもとへ。週1ペース程度だったが、そこそこ質のいい習い事だった。ある日を境にピアノに触れることは少なくなったが、どうして触れることができなくなったかは思い出せない。とりあえずこの楽譜の曲を弾いてみるか。うまく弾けるかな。まあ、誰も聞いてないし、下手くそでもいいんじゃねえの。作曲ってマジかよ、やらないと先生に怒られるぞ。あの先生怖いからな。僕らはまだいいじゃないか、二人で作曲していいんだし。それはそうだけどさ、さてどういう曲を作ろうか。先生がいつも言ってるテーマでも決めてみる。テーマか、何かいいものでも考えついたのか。星をテーマにしようよ、いつも見てるんだし、きっといい曲ができるよ。星って言ったってどの星をテーマにするんだよ。そりゃアルタイルとかシリウスとかかっこいい名前のやつをテーマに、おとなしく母さんに教えてもらいながら作った方が良さそうだな。3人ぐらいで会話してんのかな。この音楽知ってる。小学生の頃ピアノ教室の作曲のテスト、スパルタな先生に言われてみんな大苦戦してた課題だったんだよな。確か母さんに手伝ってもらいながらなんとか作曲したんだっけな。ま、ほとんど母さんがやってくれたおかげで、あまりに出来が他のやつらと違って先生にバレたんだったけどな。でもこの曲一部は母さんが作ったものじゃなかったはずだ。少なくとも少しは俺の手も加えてあるけど。何この言い訳けどその少しだけ作ったのは俺一人じゃなかった、誰かと一緒に作ったはずだ。その誰かが思い出せないってことか。この感覚が俺の昔の記憶なら、俺は親しい誰かとこの曲を作った。そしてそいつと俺は一緒に、二人か、あ、アイテムだ。これはピアノの裏にあったのか、埃にまみれた望遠鏡がピアノの影から姿を現す。それはおもちゃのようなものでもあり、俺のよく知る望遠鏡でもある。これも知ってる。ちゃんと見た記憶がある。どうして今日はこんな、迷い人だってまだ見つかってもいないのに。それどころか管理人も会っていないのに。管理人が案内人になって、主人公が迷い人になったってことなんじゃないのこれ。今回の第7夜。俺はおもちゃの望遠鏡についた埃を払い、そのレンズを覗く。あ、だけどそもそも管理人が出てきてないから、案内人になってるわけないか。そいつが導かないと、本来は、迷い人と、その、誰か、と会うことはできないはずだから。これ一応遠くまで見えたんだっけ？おもちゃといえど、ちゃんと星を覗くことができたそれを、小さい頃の俺はとても愛用していた。どうしてこんなものまで？何が見える？星。
そんなことわかってるよ。あ、あの星すごく光ってる。本当で、なんて星だろ。名前はなんて言うのかな。もしかして俺たちが最初の発見者だったりして。そんなわけねえだろ。そうかな。そうだよ。そういえば最初に星を見つけた人はさ、その星に名前をつけていいんだってね。そうなんだ。俺らも最初に見つけようよ。え？俺たちで見つけようよ。俺たちだけの星を。俺たちだけの星。思い出してきてる。忘れてたことすらわからなかったのに。今、とても大事な何か俺は。これが、思い出していく感覚なのか。もしかして、俺は。探そう。何かまだ見つけるべきことがある。俺はきっとまだ。だけど、だけど、だけど、次どこ行きゃいいんだ。鍵とかも見つかってなかったっていうか、見つかってないし、この部屋では記憶を発見しただけで、次どこに行けばいいのか鍵も手に入ってないから、こいつのセリフも変わってないよね。赤い女の、最終夜の赤い女の居場所を教えてほしいんだけど、あの扉まだ開いてないよね。多分あの熊のぬいぐるみは4体いたところだと思うんだけど、で管理人は相変わらずいないしね。あ、え、鍵、あ、灰色の目も5、出てきた出てきた出てきた。セリフ飛ばしちゃったけど、心を探せ。心は必ずどこかに存在する。お前にもあれば僕にもある。彼女にも誰にでも。けどそれぞれの方向は違うんだ。それを見極めて答えに向かえ。どういうことだろう。わかんないからとりあえず鍵の部屋行ってみよう。 SW1-1。 はいはいはい、 SW1 の、あ、ここが、あ、張り紙貼ってある。管理人かな。心探しの部屋。この先心のありかを見つける必要があります。この先の部屋には必ず心を組み込みます。心はどこかに存在します。心はどこかに訪れます。誰が貼ったんだよこれ。中入ってて見るわ。お、何が待ち受けているかわからない。通りますか。これラスボスじゃね。このセーブしたよね。通ってってみよっか。え、何この扉。どこでもドアみたいなものがあるんだけど。え、な、え、は、え、意味わかんない。ちょっと待って、これゲームオーバーじゃねえぞ。間違ったもの調べたら、本棚から調べてみようか。は、え、追い出されちゃった。あ、もしかして灰色のメモ5に何かヒントあるんじゃないの。彼女にも誰にもでも心が存在すると。方向は違う。それを見極めて答えに向かえ。ちょっとわかんないね。ちょっとわかんない。適当に調べてみよう。ダメだ、追い出される。全部調べたのだから方向どうなってんのこれ。わけわかんねえわ。あ、進んだ。調べる順番があるってことか。そうだね。のの部屋、愛の部屋。あ、いけたわ。で、ろうそく。部屋の中央に置いてあるのは何の変哲もないただのランタンだった。何の変哲もないそれだが、俺はそれを見てなぜか懐かしさを感じた。どこからそんなもん出してきたんだよ。父さんの物置にあったんだよ。いいだろ、今時ランタンってさ。いいじゃんいいじゃん、明るいんだし。ったく、見つかるかな僕らの星。見つかるよきっと。そうだね、二人ならきっと見つけられるね。俺たちならできるよな。うん。じゃあさ、せっかくだし約束しようぜ。約束？何よ。俺たちの星を一緒に見つける。約束ってほどでもないかな。いや、約束しよう。絶対に見つけてみせよう。よし、そうこなくっちゃ。いつか必ず僕たちの星を見つけるか。見つかるよね、きっと。そうだね、そろそろ片付けておくが、母さんに見つかると怒られる。うん、兄ちゃん、兄ちゃん。
兄弟か。兄ちゃん。俺は、忘れてたって言うのか。俺のただ一人だけの兄貴よ。ずっと一緒に暮らしてきた、たった一人の兄弟よ。俺は、今までずっとその存在を忘れていた。徐々に俺に訪れた異変、それがもし記憶が戻っていることだというのなら、この記憶が嘘でないというのなら、俺は普通じゃ忘れないようなことを忘れていた。俺には、たった一人、死んだ双子の兄がいた。まさか兄貴が、兄貴がこのマンションにいるのか。で、それが管理人っていうオチか。ちょっと宝箱調べさせてくんない？もしかしこの先に。宝箱、うん、ありがとうございます。あ、どうしよう。物語が核心に迫りそうだよね。ちょっと、赤い女の件もあるし、ファイル少し残しときたいわ。ファイルに残しとこう。戻れんのかな？あ、戻れるわ。あれ、いけない。先に進もうか。はい、いえ。なんかさっきの無限回廊みたいなところを適当に、進めちゃって申し訳ない。なんかヒントになるようなものとか、実はこれが、答えだったんだよみたいなことを知ってる人いたら教えていただけるとありがたいなと。では先行こう。何ここ、え、話しかけられんのかな。話しかけられない。場所が謎になってる。謎の場所。オープニングでもあったかのような迷路のような通路だね。え、ママそんな物壊したら怒られるから。誰かいるんだけど、誰かいるんだけど。はい。ああ、え、体力減らなかった今、気のせいか。あれ、この部屋見たことあるよね、最初に。じゃあ3にセーブしとく。ぬいぐるみと扉があるね。これ調べられるのかな。シミのようなもので汚れ、一部分の許さないという文字しか読み取れない。最初の部屋だね。クマちゃん。この場所は、わ、寒気がしてきた。最初に来たアド。え？あ？青白い女が、お前は。ちょっとなんかお札みたいなものが胸に貼ってあるんだけど。幽霊じゃねえの。先ほどまで俺を追いかけてきた少女は、静かに俺の目の前に現れ、冷たい瞳で俺を見つめる。やっぱりお前が最初の壊しながりの夜ってやつだったのか。こいつが壊しながりか。ものすごい封印されてるんだけど。ふふ。7日目の夜が来た。私はあの人を壊すの。そのためにあなたも壊す。お前は、なんでこんなことするんだよ。どうして本当の最後の再会を、思いを伝えようとするやつの邪魔をするんだよ。私は会わない方が良かった。幸せになるなんてずるい。ずるい。だからみんな。やめて！みんな壊す。少女の背後から多くの声が聞こえる。そのどれもが苦しそうで、そのどれもが恐怖に満ちた声を発している。あ、どうすりゃいいの？あ、ワープしてきやがった。これ手こずりそうだわ。どこ行きゃいいの本当に。あ、扉全部開ければいいのか。逃げながら扉全部開ければいいみたい。あ、無理だけど、これ無理なんだけど。魔法陣植えばしばらく動き止められんのかな。
行けそう行けそう行けそう。え？あ、今時間みたいなものが出てたわ。制限時間逃げ切れってことで。このワープしてくるようなのがずるいよね。あ、後ろから来てるわ。熱い熱い熱い。あー、後ろにいる。いた。はあ、はあ、うわ、まだ続くの。足元に何かが倒れていたようで、俺はそれにつまずいて地面に伏してしまう。すぐに後ろにはあいつが来ているというのに。あー、うわー、あれ、すり抜けてったけど、どういうことだ。え、不思議なことに俺は少女に捕まっていなかった。それどころか少女は俺を見失っているのか、この場でその場であたりを見回している。これは一体。あ、管理人。あー、それは私の。俺の目の前にはよく見慣れた姿のあいつが立っていた。あんた、あの子の力も長くは使えません。さあ、早くこちらに。ああ、え、何人もいるの。夜、ここまで来れば夜も追っては来ないでしょう。そうか、今日で7日目も終わり、無事あなたはこのマンションを生きて帰ることができます。なあ。はい。どうしてあんたはあそこに。管理人ですから。警戒するべきなのかもしれない。もしかしたらこれもあの少女の罠だった可能性もある。見知らぬ場所で何かを信用しきってしまうのは、それはとても愚かなことである。けれども俺は彼に対して安心すら覚えていた。根拠なんて何もないのだけれども。なあ、一つ聞きたい。どうぞ。俺は迷い人なのか。俺は今日あの少女以外とは誰も会っていなかった。その昔、この世界に案内人というものは存在しなかった。けれども管理人というものは、このマンションができた時から存在する役職です。この世界の管理人とは、死亡者の望みを叶えるため、そのために課せられた簡単な課題のようなもの。ただマンションを7日ほどきれいに保つ、たったそれだけの簡単なお仕事だったのです。今もそうなのか。いえ、今は少し違います。清掃だけだったらすごく楽なんですけどね。中身が少し違ったとしても、あんたも何か望みがあるってことか。さあ、どうでしたかね。もう一つだけ聞かせてくれ。はい、何でしょうか。このマンションが見せる記憶ってやつは、全部真実だったのか。おそらくは。この記憶が嘘じゃないなら、俺には兄がいるんだ。なぜか俺はこの7日間、兄貴のことだけをさっぱり忘れてたんだ。まるで兄貴の記憶だけ抜き取られたかのように、それ以外のことはちゃんと覚えていたっていうのに。けど今日、すべて思い出したんだ。誰が写ってたか思い出せなかった写真も、使った覚えのないボールペンも。そして、一緒に作った音楽と二人で決めた約束を。約束ですか？もし俺が迷い人なら、残り玉がいるはずだろう。あんた何か知ってるだろう。私には分かりかねます。ごまかさないでくれ。今日であんたともお別れなんだろう。最後ぐらい教えてくれ。その前に一つだけお聞きしたいことがあります。あなたのお兄さんとはどんな方でしたか。兄貴がどんな人かって、そうだな、俺と兄貴は双子の兄弟だったんだ。兄貴の名前は安藤優太。見た目も俺とそっくりで、昔からよく間違えられたよ。俺と兄貴は星を見るのが好きだった。毎晩のように二人で夜空を見ては、その日の記録を毎日つけてた。いろいろそっくりだったけど、ちょっとだけ兄貴の方が俺より落ち着いた性格だった。小さい頃はよく、俺が突っ走り気味でよく兄貴を困らせたっけ。いつも俺と兄貴は一緒だった。大学も同じサークルに入って、二人で決めた約束を叶えようとしてた。いつも当たり前で気づかなかったけど、あの時はすごく楽しかった。兄貴と仲間たちと毎日空を見上げたよ。けど、兄貴は去年死んじゃったんだ。
雨の降る日だった。サークルの後、兄貴はもう少し見たいからって残って俺とは別に帰宅することにしたんだ。けど兄貴は帰ってこなかった。交通事故、あっけない最後だったよ。最後の言葉が、雨が上がったらきっといい星が出る、だから一緒に今日は徹夜だ、なんて。小さい頃に約束をしてたんだ、誰も見つけてない新しい星を二人で見つけるって。小さい頃のガキの約束のはずなのに、あ、俺と兄貴はその約束を叶えようと頑張ってた。叶うまで空を見上げて、いつかその約束が現実になるまで。けどそんな約束ももう叶うことはなくなっちまったんだ。管理人が兄貴でしょこれ。よく喧嘩もしたし、よく一緒に母さんに怒られた。そんな兄貴が俺は大好きだったよ。そうですか。俺は兄貴に呼ばれてここに来たんじゃないかってそう思ってるんだ。じゃなきゃ今まで兄貴のことが不自然に抜けてた意味が。もうすぐ出口ですよ。え？では改めまして、今日をもちましてあなたは案内人を就業されます。あ、ああ。明日からこの場所に来ることはないでしょう。本当に終わりなんだな。はい、お疲れ様です。そうか。お兄さんのことですが、もしかしたら、どこかで安心してあなたを見ているかもしれません。え？あなたをこの場所に呼び込んでしまったけれど、あなたは今こうして無事に帰ることができる。けれども自分は何もすることができず、不甲斐なさであなたの前に姿を現すことをためらっているのかもしれません。そんな、俺は兄貴。それに俺はまだ兄貴との約束を果たせてない。それについては大丈夫ですよ。大丈夫？ええ、きっと。は、そりゃないさ。俺はもう望遠鏡は覗かないんだ。兄貴が死んだあの日から俺は星を見ることはやめたんだ。それにさっきも言った通り、兄貴は現実にはもういないんだろう。きっと明日の夜は星が綺麗ですよ。え？きっといい夜空が見えると思います。さあ、そろそろ帰った方がよろしいと思いますよ。そうだな。そういえば、あんたはこれからもここにいるのか。いいえ、私も今日が最後の日でして。そうか。それじゃあもしかすると現実で会えるかもな。どこに住んでるか知らないけど、あんたは俺の顔を知ってるんだし、俺もあんたにどこかで会った気がするんだ。なあ、最後くらいそのフード取って見送っちゃくれないのか。私の役目が終わるのはあなたが現実に帰ることも含まれています。俺が帰るまで取れないってことか。そういうことです。わかった。あんたの顔を見えるのは諦めるよ。すみません。やっぱりあんた、ここじゃなくて違う場所で会った気がするんだよな。そうですか。私には心当たりが。あれ、なんか引っかかる。さ、そろそろ本当に行かないと。あ、ああ、そうだな。いろいろ世話になったな。今までありがとうな。はい。出口から先は振り返ってはいけませんよ。何が起こるかわかりませんから。ああ。暗闇に向かって現実の方へ歩く。行く先は暗く、何も見えないが、なぜか不安ではなかった。この場所のことは少しずつあなたの記憶から消えていくでしょう。けれども心をなくしたマンションはこれからもずっとここにあり続けるのかもしれません。だからこれは覚えていてほしい。覚えを残してしまわないように、日々を大事に過ごすこと、悔いを残さないような生き方をすること。まあ僕が言えるようなことじゃないのかもしれないけどね。遠くから声が聞こえる。けれども俺は立ち止まらないように歩みを進める。そして背後で服が擦れた音がした。さよなら、ユージ。先ほどまで聞いていた声が俺の名前に別れを告げた。振り向きそうになるその瞬間、暗闇の色が薄れていく。薄れていく。あれ、これエンディングに来ちゃったんじゃね？これ新エンドじゃないっぽくね？乱れた天井、乱れたカーテン、そして乱れた机。やっぱり最終日赤い女どこかにいたのか。俺は現実に帰ってきた。あ、これやっちゃった系か。セーブデータ残してあるし、直前からもう一回やろっか、この後。ふと机の上に置いてある写真を見ると、そこには幸せそうな家族3人の姿が収められていた。あれ？あれ？
手前のやついねえじゃん。手前のやつ。4人目。けれど足りなかった。あるはずの何かがそこには足りていなかった。映ってない。兄貴が。消えた。超常現象。俺が少し前に見た写真には手前に映る誰かの姿があった。それは紛れもない兄貴であって、その姿のこの写真にはどこにも映っていない。あ！写真を見て、その場所の近くにあった寺を思い出す。確かこの写真の向こうに、裏に墓がある寺があって、何回か俺もその場所には行ったことがある場所だった。ここの墓、確か。俺は外に駆け出した。財布と携帯だけを持って、近くの駅まで走っていった。どうしても気になったのだ。あの場所と、ある場所が、どうも同じ形に見えて。はあ、はあ。電車を降りて、俺はあの寺のある場所まで走った。走らなければならないほどに俺は知りたかった。俺の知りたかった結末を。あれ？俺最後に逃げたとこじゃね？多くの立派な墓が並ぶ中、一つだけ倒れているあの墓を見つける。あの場所と同じ。昨晩俺が夜に追われたあの場所、その場所とこの場所はとてもよく似ている。夢の中で俺が何かにつまずいたその場所にこの墓石は倒れている。倒れていた墓石を立て直し、俺はそこに刻まれた名前を目にした。え？これはどういうことだ？心のどこかでそんな気がしていたけれども理解したくなかったのかもしれない。刻まれていたのは名前だった。それも俺がとてもよく知る。そしてさっきまで近くにいた。俺の兄の名前がそこにはあった。やっぱり兄貴だったんじゃねえか。ふざけやがって。最後までごまかしやがって。ふと彼の言葉を思い出す。それは私の。あの位置、あの場所、あの墓石の前で確かに彼はそう言った。初めからずっと隠していたのだ。そういう決まりかもしれないが、ずっと彼は黙っていたのだ。聞いた覚えのある声は、俺が長い間求めていた声だった。忘れるはずもない声だった。けれども俺は気づくことができなかった。覚えを残した人間がすぐ近くにいるというのに。兄貴はどんな気持ちだったのだろう。すぐにでもフードを取れば俺は理解できたかもしれないのに。なんでだよ、なんで。すると墓石の文字が少しずつ薄くなっていくではないか。徐々に違う文字、違うものの墓へと変わっていく。また超常現象。これは一体。ユータという文字が、兄貴の存在がどこかに消えてしまっていく。どういうことだよこれ。まさか写真からも消えてたから、存在そのものが消えるってことは、もしかしてこのユージの記憶からも消えるんじゃねえの。携帯を開き、データフォルダの奥にしまわれた兄貴の写真を探す。ない、ない。兄貴の写真だけが全部。もしかして。抑えきれない不安を持ったまま、俺は携帯から母親に電話をかけた。珍しいわね、ユージ。あんたから電話なんて。母さん、大変なんだ。兄貴が、兄貴の墓の文字が消えて。あなたにお兄さんなんていないわよ。兄貴？あんたに兄弟なんていないでしょ。やはり。え、これバッドエンドじゃね？ふざけんなよ、ユータ。兄ちゃん忘れちまったのかよ。何言ってるの？家の子供はあんただけ、あんた一人っ子でしょ。そんな。バカなこと言ってないで、ちゃんと。母さんはもう兄ちゃんのことを覚えていなかった。きっと兄ちゃんの存在はなかったことになっていくのだろう。雨が降ってきた。俺は気にせず、粒濡れのまま歩く。兄貴はこのことを知っていたのだろうか。管理人としてその地、その先にあるものが何なのかを。いや、兄貴はきっと知っていたのだろう。望遠鏡を覗けなくなった俺に、もう一度望遠鏡を覗かせるために。俺たちの約束を、夢を叶えるために。空を見上げると、あの日と同じように雨雲が空を覆っていた。全然夜空綺麗じゃねえじゃん。今日の夜空、どうなってんだよ、おい。ただいま。体を拭き、服を着替え、俺は自分の部屋に帰ってきた。すっかり夜になり、いつの間にか激しい雨は止んでいた。あ、空が澄んでる。窓の外を見ると雨雲はすっかり消え、代わりに満天の星が夜空を制していた。昨日届いた母からのプレゼントが俺のすぐ隣に横たわっている。
俺はそれをセットし、窓の外に向け夜空を映した。座標も角度も、セットよし。あ、エンディングになっちゃった。新エンドじゃねえよな、これ絶対。あー、しくったか、どこかで。最終役さいね。もう一回やり直していこっか。まあ、ストーリー的には、各、は、各はっていうか、各夜、各夜に、それぞれこういった迷い人と、なんだっけ、残り玉のストーリーが一つ一つ用意されてて、まあそれのどれもが感動的なものですので、これはぜひね、ドラマとかになったら面白いんじゃないかなって思うんだけど、どうだろう。で、各番ごとに追いかけてくる奴らの行動パターンとかも強化されてってね、特に最終夜の夜はね、まあ、相当ゲームオーバーになったよね。最初どうやってクリアするのかもすらもわからなかったわ。だいたいあの扉たくさん開くところさ、あれ魔法陣、白い魔法陣踏んだらしばらく敵の動きと止められてたのかな、どうなんだろう。で、あそこまで進んだら多分もう戻れないのかな、あのショップとかに。星屑使って絆創膏をたくさん買っとけば強引に切り抜けられないっていうわけでもなさそうだからね。あ、天体観測してる主人公か。わあ、初見出たけど新エンドにたどり着けなかったのが、ちょっとやっちゃった系だね、これは。これで終わりなのかな。なんかヒント欲しいよね、赤い女に会うための。あっ、あっ、今も永遠を探してさまようアイスになどか、すべて干渉できればきっと。あ、もうこれ新エンドじゃねえよって念押されたわ。これ何？何か落ちてる。謎の絵ゼロ。え？え、これ何？これどっか場所だよね。これどこだろう？どこかの場所だ。よし、このあたりの謎は次回以降やっていこう。これもしかして最初のエンド見た後じゃないと新エンドにたどり着けないとかってオチ？謎の絵ゼロとかって出てきたけど。じゃあ次回その謎を解いていこう。ご視聴いただきましてありがとうございました。ではさよなら。